ください。うん。どうぞ。もうちょっと青か、柱があった方がいいか。柱？うん。微量。板側かな。うん。いや、置けない。メタテーマこっちか。これの上行くんだ。出ちゃうね。いくつ？少ないな。ああ、あそこのところですね。出ないね。ここだね。ここ。はい、釜の下っぽいね。ちょっとずれてるかもしれないけど。
止める？落とし込みの方ね。使いませんから、結構ですので、奥さん見なくていいのかな。いや、これが転がんなくて。どっから降ってんかわかんないですが。じゃあ、それはわかりましたね。はい、止めちゃうっていう、そういうことですね。そういう形でいきます。よろしくお願いします。なんとかなりそうという。もう全然なんとかなります。もうすぐ治る。はい、どうもありがとうございます。よろしくお願いします。はい。買ったナイフと。大丈夫ですか。すみません。ごめんなさい。買ったナイフとサンダーと。もうちょいこっちか。これがもうちょいこっちだからビス。